それだけ競馬レッスンもの時間です。今日の解説はデイリースポーツ工藤治さんです。進行竹の上でお届けいたします。工藤さんどうぞよろしくお願いします。よろしくお願いします。先週は重賞レース2クラ含まれまして、楠木賞そして兵庫クイーンカップ、楠木賞がやはり北海道勢強かったですね。ワンツーフィニッシュ決められましたもんね。そうですね、やっぱり、距離適正とかね、いろいろな面もありましたけど、能力は確かに高いですよ ね、 すね。これから2頭とも全国級という、ね、活躍が期待できる素質馬でしたね。そうですね、はい。しかしそこへ初めてこういう形で行われた楠木賞でしたので、来年以降またどんどん強い地元馬というところを期待したいところですね。そうですよね、地方競馬1400m っていうのは結構根幹距離と言ってもいいぐらいですからね。交流重賞はグレードレースを含めて ね、 ですからこの専用の重賞はね、大切に育てていきたいようなレースですよね。思います。その他の競馬もほとんど8割ぐらいがもうこの専用で行われてますからね。そうですよね、ぜひそこでスターホースというのは誕生を見たいところです。クイーンカップは地元勢勝ちました。今年昨年が牝馬がね、非常に他地区の馬に勝たれていましたが、5レース中4レースで地元馬が勝つという活躍を見られていますので、この後また交流戦などで盛り上がってもらいたいところです。さて工藤さんの解説でお届けしていきます。よろしくお願いします。では、11月21日水曜日の競馬展望してまいりましょう。ご覧のラインナップ、9レース10レースと今日も2クラ展望してまいりましょう。まずはメインの10レース JRA との交流競争大和川特別です。10頭立て JRA から6頭参戦しています。では工藤さんの印ご覧いただきましょう。はい、大体が JRA 勢ということにはなりますが、結構しかしなかなか力量比較難しいかなというメンバー構成ですね。そうですよね、実績だけでしたら地元馬の方が上ですからね。そういうことになりますよね、はい。ただJRA のメンバーはここの園田に向けてですね、かなり目いっぱい作ってくる馬が多いんでね、交流に向かうというね、そこら辺の意欲っていうのが出てるのか出るかなっていうのも感じるんですけどね、いつもね見てて、はい、はい。そんな中5番のミアラビランド、この馬2走前に芦屋川特別2着、その前休む前ですが稲川特別ということで、地元戦この園田で2戦1勝2着1回なんですよね。そうですよね、本当やはりレースぶりにもですね、コース適性の高さを感じますよね。そうですね、はい、大根田厩舎もよくこの交流戦勝ちます。はい、その通りですよ ね、 まさしくここは目標としたレースでしょうね。そんな感じをね、はい、見受けられます。で対抗一番の使命ということですが、こちらどういうところでしょうか。そうですね、こちら今年の3歳のですね、JRA の打倒戦っていうのは、はい、ものすごいレベルの高いレースがね、そうですね、新馬から繰り広げられていますからね。そこで交流戦を勝ったといい、船橋の勝ちっぷりが良かったですしね、その後の2戦がですね、結構500万としてはなかなかのメンバーで先行して揉まれてますから、ね、この経験は必ず生きてくるでしょうね。はい、能力的にはここで上位の馬1頭と見ております。そうですか、逆転の目もあっていいというところですか。十分あると思います。はい、3番手に9番のサハラファイター、これが地元馬で、JRA 時代は1000万クラス勝ってるんですよね。そうなんですよね、もうしかも結構そこそこのいいメンバーでしたからね。そうですよね、なおかつ長めの距離、はい、1870よりいい、このベストでしょうね、サハラファイターにとってね、1700戦以上にいいと思います。はい、こちらも逆転の目というところもあっていいですか。もちろんこの馬も単勝券でしょうね。なるほど、はい。あと三角で2番6番10番、いずれも JRA 勢なんですが、これらはどういう評価なんですか。そうですね、当番のブリーズ鈴鹿はですね、やはりこの条件は合いそうですしね、園田の眺めですけども、能力的にも入着しておりますからね、500万で走破券だと思います、あと2番と6番はですね、先ほど申しました3歳の JRA の馬ですからね、ここに割って入ってこれるだけのものがこれから先を含めてですね、このレースをきっかけにという、なるほどね、ことが考えられるかなという形で、白三角が打っております。そうですか、はい。ということで挙げていただいています。他にも、ね、地元勢でもあまり人気ありませんが、キングカヌルはダート1000万クラスで2着もありましたし、そうですよね、はい、他にもJRA で実績上げている地元馬というのがいるんですが、やっぱり今回は JRA 勢上位という見立てになりますね。そうしました。やはり かなり目標としてきているなという色合いが強い追い切りをしてますからね。そういうことなんですね、はい。はい、ということで大和川特別では工藤さんの解明ご覧いただきましょう。
3連複ですね、5番ミヤラビランド。ですから、まあ、3連単頭狙いというわけではなくて他の馬の逆転の目もあるということですね。そうですね、単勝として狙える馬がかなりいますので、ね、そうですか、その点で、まあ、無難な形というかね、うん、3連複で当たりが一番いい馬券じゃないかなと、うん、手が広がっちゃいますからね、3連単でいくとね、まあ、オッズもやや割れそうな感じがありますもんね。はい、はい、そういう点でこの3連複として狙わせていただきます。そうですか、はい、組み合わせは10点となります。5番からの狙いでした。大和川特別、まずは展望してまいりました。発走時刻は3時55分、そして、もう一つ前のレース9レース3時20分発走 B2 クラスの特別戦1400m。 では工藤さんの印ご覧ください。11番のウィンフラクタル、こちら6月15日以来となります。5ヶ月ぶりのレースですが、こちら本命にされたわけですね、はい、高級戦でもありますよね。そうですね、まず能力的にはもう B2 でしたら断然でしょうね、はい、ほぼね、うんうんうん、それだけのものがある、能力の持ち主だと思いますしね、はい、とにかくそれ以上に農研を11月6日に行われたんですけどもね、出てきた時にものすごい気配が良かったんですよね。ああ、この馬、永久入り間違いないなと。あ、そうですか。なおかつ仕上がりもいいなと、うんうん、ものすごく印象的でしてね、うん、ここはぜひとも久々で嫌われるんでしたらね、あ、なるほどね、むしろ中心ですよね、はい、うん、鉄砲掛けも決めてますからね。あ、はい、そういうことですね。 B1 クラスを2着2回続けて、その後休んで今回 B2 に下がっているわけですから、まあ、A クラスの実力があるならば当然楽々突破ということになるわけですね。特に休む前の3走あたりは少し使い込んで、はい、やや下降気味だったのかなという印象を私自身は受けたんですよ ね。そうですか。このまま能力が高いと思います。うん、はい、いい気配で今回休み明けその農研出てきたというところで、11番ウィンフラクタルから、当日の人気ちょっと気になるところです。そうです ね。で相手に12番、1年3組ですね、まあ、これも手堅いレースを続けてますよね。そうですね、まだこの馬4歳馬としてキャリアも浅いですからね、はいはい、伸びしろかなりありますよ ね。 あ、そうですよね。この馬も B2 にとどまるような馬ではないですよね。ほうほうほう、はい、これから先期待できますからね、うん、ここでも妙味だと思いますね。そうですね、新進気鋭木村厩舎の管理馬ということになります。で9番イネディットタイド、まあ、これも人気の一角に当然なるでしょう。3連勝中ですね。そうですね、このところのレースぶりから本格化してますしね、うん、スピードに磨きがかかってますからね、はい、今回ももちろん高レース期待できそうですけども、今回さらに目標がね、うん、にされる形になるとちょっと厳しいプレッシャーを受けそうかなと。なおかつ11番12番2頭はかなり強いですからね、うん、今まで通りの連勝の形に持ち込めるかなという感じはするんですよね。筋量が1キロ増えた、そうですよね、今回ですからね、はいはい、そういう点ですね。その他ですと6番シービジョンズ、8番キール、10番ゴールドエントリー、これらどうでしょうか。そうですね、先ほど申した3頭に比べるとやはり落ちるかなという、うんうん、まあ、評価になるんですけれどもね、はいはい、まあ、ただ結構ハイレベルな争いすると3つどもえで決まらないことが結構多いんでね。あ、そうなんですよね。それで、まあ3連、まあ、ちょっと崩れた場合にちょっと透けべる意味ですね、うん、あ、そうですか、そういう狙いですね、はい、ほぼ3頭立てが、うん、と見ております。なるほど、はい、さあそれでは買い目ご覧いただきましょう。あ、ここは馬服で11番ウィンフラクターだから、まあ、ただ気持ちの上では馬単の頭狙いでいきたいというところなんですね。ちょっといろいろ考えてたらね、難しくなっちゃいましたんで、うん、あ、そうですか、まあ、11番から12番と9番の2頭へね、うん、かなり厚めに買って、あ、そっかそっか、なるほど、なるほど、8番当番6番は軽く抑える形の馬服で、うん、という形にしたいですね。ボリュームつけていくわけですね、はい、はい、ということで9レースご覧の回目となりました。今日の展望解説はデイリースポーツの、工藤修記者でお届けいたしました。工藤さん、どうもありがとうございました。ありがとうございました。その中ではこの後は、ご覧の日程で行われます。今週は金曜日祝日23日まで開催があります。今週どうぞ存分にお楽しみください。